はい、どうも、さあ、こんにちは。TI からのプライズと申します。さあ、今回の動画なんですけども、さあ、皆さん、ついにですね、今年もなんだかんだ、エイプリルフールの季節がやってまいりました。ちょっとね、去年から本当に1ヶ月くらいしか経ってないような感覚なんですけども、もう1年経っちゃったんですよ。どうしようって感じたんですけども、まあ、今回はですね、このエイプリルフールの、まあ、ネタっていうのが、エイペックスでは毎年ですね、様々なね、武器調整っていうのが入ります。で、今年は、どういった武器調整が入るのか、これがね、海外で、まあ、こういった案を追加しよう、こういった案がいいんじゃないかっていうのが様々に出回っております。で、今回はこの中で突拍子もないものから一番現実味がある、この、ね、エイプリルフール案まで、まあ、様々なね、この案っていうのを紹介していき、まあ、これらが採用される可能性についても話していこうと思います。ではまず前から話していきましょう。で、エイプリルフールネタは、APEXがリリースされた初年度以降は全て実施されまして、これまでは合計2回ともモザンビークがとんでもない強化を受けた上でこれがリリースされました。で、2021年はこのモザンビークに加えて P20 も一発25ダメージととんでもない強化を受けまして、で、これによってこの P20 とモザンはこの時期に限っては APEX の覇権を握っていたレベルだったんですよ。で、今年もこのエイプリルフールの季節がやってきたんですけども、海外では去年と一昨年は同じような内容でつまらないとした上で、現在とある案を提示し、これが話題となっております。で、今回はこのエイプリルフールネタで海外で話題となっているもの、そして今年はどのようなことになるのかなど考察解説していこうと思います。それでは今回の動画のタイトルといたしましては、2022年のエイプリルフールネタについて、今回こちらに関する詳しい話題をお送りしていきます。よろしくお願いいたします。ではまず1つ目、この海外のユーザー案まとめ、これはね、3つ、今回絞りましたので、こちらね、まず紹介していきます。ではまず1つ目、この24時間限定スコープっていうのを話していきましょう。で、これはね、いっちゃん現実味があるものです。で、これは海外のエイプリルフール案の中で最も現実的でありまして、で、最も賛同数が多い案の一つであるんですね。で、この案が投稿されたのは1日前で、まだ時間はそこまで経過していないんですけども、これがなんと海外のニュースサイトでも取り上げられるレベルとなっています。で、この案の概要としては、24時間限定で APEX に存在する全ての武器に全てのスコープ、サイトを装着できるように変更を求める案でありまして、で、画像では例としてウィングマンに6倍スコープを装着するものが添付されています。で、これが実際問題、これは可能なのかどうかについてなんですけども、APEX の非公式モードである R5 リローデッドにて、全ての武器に全てのスコープがゲームコードによって装着できることは常に実証されておりまして、で、あとは運営がこれを採用するかしないかだけで、このエイプリルフルネタが決定します。で、もしそうなったら、APEX 史上初のイベントということで、大きな盛り上がりを見せることとなりそうなんですけども、しかし、同時にゲームの大規模改変という点も相まって、アップデートに結構時間がかかる可能性もゼロではありません。はい。では次に2つ目、この最悪な案、これね、まあ、どう最悪なのかについてはね、触れていきましょう。で、これは先ほどのサイト案の次に賛同数が多いエイプリルフールの案なんですけども、しかしあまりにも非人道的なため賛否両論が存在しています。で、これがどういったものかって言いますと、まずこの期間内、エイプリルフールの期間内にパックを引いた際にランダムでスパレジの発行が入ります。こんな感じですね。まあ、この時点でちょっと嫌な予感する人すると思うんですけども、で、この後にですね、まあ、当然プレイヤーはスパレジが当たったと思うんですけども、ここでミラージュの騙されたなというボイスラインとともにミラージュのスキンとホロスプレイがパックから出てくるという案であるんですね。まあ、正直あまりにも面白すぎる案ではあるんですけども、これを実際に採用した場合、運営がこれまでで類を見ないレベルの大炎上を起こす可能性があるため、まあ、採用の可能性はこれ低いと思います。はい。では次に3つ目、音声変更を話していきましょう。で、これはまだ投稿されてから1日も経過していない案なんですけども、これもかなりの伸びを見せています。で、この案は非常にシンプルでありまして、足音の代わりに敵のボイスラインが聞こえるというものであるんですね。で、APEX はピンを刺した際にボイスラインが再生されるんですけども、これを周辺にいる部隊が聞き取れる仕様に変更する案というのが今回の概要であるんですね。で、もしこれが採用された際、これね、例えばランクマッチの最終演では銃声以上にそこら中から声が聞こえる地獄の様子を呈する可能性が高いです。はい。で、まあ、この3つの案に関しましてですね、まあ、この案めっちゃいいとか、この案めちゃくちゃ面白すぎるから採用してほしいとか、まあ、そういった意見何かございましたらね、ぜひともコメント欄にお寄せのほどよろしくお願いいたします。では次に2つ目、実際に何が来るのかについてはね、話していきましょう。で、今までのエイプリルフールの案っていうのはですね、まあ、案っていうかネタなんですけども、これはモザンビークの強化っていうのが
ほとんどっていうか全てだったんですよ。でここで3年目に来て Apex の運営が果たしてこのエイプリルフールのこの案に対してどれだけ注力できるのかっていうのが、まあ、今回のねこの要となっています。だからね、まあ、今回のこのエイプリルフールに対してそこまで調整の時間がなかった場合はですね、まあ、これに関してはですね、まあ、今まで通りモザンビークの強化もしくは P20 の強化が来る可能性があります。まあね、多分これ調整する暇があったらバグ直せっていうね、まあ、ごもっともない意見が多分もうバーって溢れると思うんですけども、まあこれに関してはまあ、どんな感じで運営がこれスケジューリングしてるのかっていうのは、まあ、僕たちからしてみたら一切不明なんですよ。だから、まあ、これに関してはどういった案が実際に採用されて、まあ、今年果たして、まあ、これら3つの案のどれかが採用されるのかっていうのはまだ全く未知数です。だから可能性は当然あるんですけども不採用の可能性も当然あるんですね。だから、まあ、今年も今年とて、まあ、一番可能性が高いのはやはりモザンビークと P20 のまあめちゃくちゃやばすぎる強化なんですよ。だから、まあ、この2つがまあいつも通り強化されたらああもう今年もこの時期は来たなっていう感じなんですけども、まあここでもし運営が粋な計らいでまあこれら3つの案のうちどれかを採用したらですね結構な話題に上がるんじゃないかっていうふうに思います。まあただね、まあこれに関してはまあ一番僕的に可能性が高いのはやはりこのモザンビークと P20 の強化となっております。はい。でまあこれに関してはですねまあ皆様なりにこれね、まあ、例えばこの案が一番可能性が高いんじゃないかとか、まあ、そういった意見何かございましたらぜひともねコメント欄にお寄せのほどよろしくお願いいたします。はい。まあといった感じで今回の動画以上となるんですけどもこの後にですねランクマッチダイヤタイの映像を載っけてありますのでこちらもねぜひとも最後までご視聴いただければ幸いです。それでは本編どうぞ。なんか四面楚歌だけど大丈夫そうかな。それリスクね。ナイス。カテナか。なるほどね。よいしょ。C やられまくってる。いや、説ある。なんか急に平和じゃない？えぐくね、それ。さすがに。いって。まあ、これでマジックスモークで見えると思うんで。ほら、見えた見えた。ナイス。上か。いや、これ前出たいな。いや、うぜえ、これ地味にうぜえ。いや、マットマギーなんか、強化の必要なくね、これ。すごいね。はい、ジジ、ナイスー。はい、お、マヤさんもチャンピオングッド、ありがとうございます。いやー、なんか、マジ、対して